はい、皆さんお疲れ様です。杉本修一です。で、ネットっていう、なんていうの、なんか立憲の方が、有利なような報道があったんですけど、まあでもね、まさかね、4回目の、挑戦で、勝ったと、小選挙区でね。で、あとは細野さんもね、選挙に勝ってしまったということと、あと有名な女性タレントの人がね、6万票以上取ったんだけど落選と。だから比例復活もできなかったみたいです。いやー、すごいですね。半年間の選挙活動でね、しかも地元じゃないところで6万票以上取ったっていうのは、やっぱり芸能人のね、底力だなとは思いますね。ただ出身が名古屋か、出身が名古屋の人なので、まあまた名古屋に戻るんですかね。なかなかその落下さんは大変だなとは思います。まあ、あとは、まあ、自分はね、地方選を人生の上でね、幸せだと思います。やりがいのある仕事をやれるというのは本当に幸せですからね。まあ、自分も前坂中学校の、教員やってる時は本当に、まあ、契約がね、切られてしまいましたが、非常に残念だったと思います。まあ、ただその投資のね、知識があれば本業以上に稼ぐこともできますし、その人生においての、何ですかね、保険にもなると思いますので、義務教育から金融の教育と英会話の教育は力を入れていきたいかなと思います。まあ、一応今年の、4月から新しい学習指導要領が、ね、適用されています。ただ国政選挙の衆議院の場合は比例復活っていうのがあるので、まあ、比例復活の場合は600万ぐらいね、取られますが、まあ、非常に羨ましいルールだなと思います。まあ、地方の場合はもう、比例というものはね、ありませんので。で、まあ、地元の静岡8区も4回目の、挑戦で、立憲民主党の方が勝ったということで、まあ、事前のそのヤフーニュースでは、まあ、そういった雰囲気のね、報道になっていたのでいるのかなと、まあ、そういった風にもね、感じがしています。まあ、ただ4回目のね、挑戦ですから、まあ、時間とお金もかかったと思いますし、まあ、すごいね、まだ若い候補者ですけどね、タフな性格なのかなと思います。まあ、ということで、とりあえず今の、株価は上がっていますし、まあ、どこまで上がっていくか分かりませんが、まあ、経済をね、こう成長させるためにも、まあ、株価だけではありませんが、例えばインフレの、ね、物価指数とか、まあ、そういったものもこう成長させていかないと、ね、いけないかなと思います。まあ、地方議員を、ね、目指しているので、ネットでは騒がれていますので、もうちょっと Wi-Fi とかね、ネットの環境にもっと力をね、入れた方がいいかなと思います。まあ、Wi-Fi さえつながっていれば、田舎でもビジネスとか投資はできますから、田舎のその不利な点はそういったところで補うことができると思います。まあ、実際労働だけではなくて、こう底上げしていきたいと、まあ、そういうふうに考えています。まあ、日本国内にも富裕層たくさんいますから、でアジア周辺諸国にも、超富裕層たくさんいますので、まあ、プライベートヨットとかプライベートジェットで、まあ、直接静岡に、ね、来てもらえるような受け皿を提案をしていきたいなと思います。まあ、漁港を誰でも使えるように開放すれば、プライベートヨットも、ね、普及しますし、富裕層の持っているプライベートヨットというのは全長130メートルぐらいありますので、航続距離もありますから、まあ、海外から静岡まで、プライベートヨットで、ね、来ることも簡単かなと思います。でプライベートジェットを持っている人も静岡空港をプライベートジェットが離発着できるようにする、ファイナンシャルリテラシーを上げることでその個人金融資産を、ね、増やすことになりますので、経済成長にもつながると思います。まあ、
前例にとらわれないような政治をこう目指して、地元の経済がこう成長するような、前例にとらわれない政治を目指して、また2023年の、統一地方選にらへんもこういうなんかマイクがあるといいのかなとは思います。まあ、ただお金がかかりますから、それよりもその縦看板にお金を使った方がいいかなと思います。まあ、ということで、今日はこれで終わりますね。月曜日一日終わり、お疲れ様でした。オラガイス、Thank you for watching、スマッシュ、ライクボタムス&サブスクライブ、ステイチューン、See you tomorrow、 やら、よろ、バイ。